この番組は配信ばかりしていて社会性がゼロの二次三次ライバーと一緒に世の中の不思議や知らないことを分かりやすく勉強する超次元情報バラエティ番組です。なんでおいつの間にか帰ってきとるやんって人も、ね、いるかもしれない、ね、はい、形でね、二次バラはどこでからでも見て面白いです前回から何なんちゃいちゃうちょっとこうした、こうだよね、ちょっといいこと言う、全然レジってないで、うん、私も久しぶりだから分かんねえのかもそうかそうかそうか、慌てないのかも、ね、オッケーオッケーオッケー、はい、ということでね、ということでね、うん、始めましたけども、第26回まで来ましたよ。はい、すごいね、もういつの間にか1周年過ぎてたしね、この番組もう1年経って、そうなんですよ、最近な気がしたよな、そうなんですよ、いい、そんなベタな、なんかいやもうみたいな、いい、あれ1周年っていつで、イベントの時何もやってなくない、イベント違いますよてか普通のあれだよな、うん、感覚がもうずれちゃってる、分からんな何がデフォなのかね、何がデフォで何がデフォじゃないのか分かりませんが、ということで自己紹介していきましょう。でも林そうです、いいね、ランネちゃんいいね、やっぱりええ、なんかこの感じがさ、雰囲気が、芋ポテトどうぞポテチうまかった、かっこいいな、なんか芋ポテト、急に褒められてびっくりしました、はい、スムーズだったポテトヘッド、あ、素晴らしい、ありがとうございます、あ、お前だよ、はい、どうした、ゆうかです、かわいいね、この人、何これ、どうしたん、これ、どうした、かわいいっすよ、いやね、ね、ね、なんかあ、匂わせてきた、なんか、ね、そうなんだ、多分何もちゃん、タイちゃんは示唆されてないからえ、ね、みたいな、ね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 、はい、そしてね、花畑チャイカである、チャイちゃんのその衣装もめっちゃ好きなんよ、これ、かっこいいよな、かっこいいね、これかっこいいよね、ね、帽子の被り方一緒じゃん、そうなの、本当だね、おそろいやん、そういうこと、ね、やだ、ね、壁感じたよ、壁感じたはい、何でしょうか、普通の回ね、この映像は昨年10月に撮影されたものです。なるほど、恐ろしい悪魔ジビジビジビルだよ、うん、今日のテーマは何にしようかな、何かな、なんであんな前置きがあったんだ、いやもうすっかり秋だね、あれ秋や、ね、秋だしね、そうだ、実りの秋って言うし、秋のスイーツとか特集したらお前も食えるじゃない、言われてんのに、それじゃ、早速ゆだんさんすげーよ、ぼくねえさんすげーし、あーもちもち、なんもしもし、デビルくん、秋のスイーツだったら、ね、さつまいもなんてどう、いいね、欲しいもとか焼き芋作ってる会社なんだけど、わかってんね、秋でしね、今回芋会なんだ、デビちゃんが持ってる悪魔のスマホは知りたい情報が集まってくる優れものなの、これからシャイ週末ちょうどメモリがあるから、よかったら来ない、うえ、おむしろしょ、行きたい、じゃあ7時半に静岡県の掛川駅に来てね、掛川駅、静岡か、おしょうよセンキュースーパースターやと、さあどうということで、今回の学習テーマは秋の味覚さつまいも、さつまいもの収穫方法から加工の仕方までたっぷりお勉強します、食べれたらいいな、あでも、ね、一口ぐらい食いたいな、ね、一口ぐらい、え、幼稚園の時行く、掘るよね、芋掘るね、芋掘るよね、掘るよね、幼稚園行ってた、なんかもうその辺はね言わないようにしてる言ってないそう、うん、幼少期でしょ、幼少期、芋掘りしたね、芋掘りした、した、うん、ぶどう狩りと芋掘りと、うん、いちご狩りそうっすかね、大変ね、大人になっていくのもまたね、いいね、芋掘り来て、芋掘り行きたいな、芋掘り行きたい、芋掘りと芋掘り行きで、泥だらけなろうぜ、行こうぜ、それでは虹バラ調査開始、不満が行く前に VTR スタート、取られちゃう、取られちゃう、じゃあ最初私たちのやる仕事だから、芋掘りは違う、行くぞ、ドライブとかね、そうよ、まあ結局前日にしちゃったけどね、お疲れ様です、集合の連絡来てるんだ、黒地にさつまいもデザインの T シャツ、かわいらしいね、何それ、何それやな、わかる、
翌朝あんまり早いね。ここでも綺麗な虫歯行き愛着全部ないそれだ。かわいいじゃん。色使いがいいよね。いいね。お嫁のシーナです。よろしくお願いします。シーナ？シーナ？しかもシーナだ。シーシーの車に乗せてもらって海沿いまで30分。一人目のシーシー。あんたもシーナって言うんだ。着きました。ここがお嫁のシャープです。ここが今回の取材先。株式会社お芋屋さん。名前からはちょっと想像できないけれど、干し芋や焼き芋を中心に販売するさつまいも専門店なの。お芋屋からこれ早速お話を聞いてみましょう。おはようございます。お芋屋の渡辺です。渡辺さん、またこの T シャツ。ここからは取材担当の渡辺さんにバトンタッチよ。取材担当私は食うかな。だからその T シャツなんだよ。この T シャツはですね、通称イモ T という T シャツでして、2カラーありまして、白と黒と2色になってます。しまった。軽い気持ちで聞いたらめっちゃ丁寧に説明してもらっちゃった。ありがたいよね。最低だよ。いや、イモ T なのにちしょうじゃん。ちゃんと聞けよ。ちゃんと聞かないんじゃないか。イモ T に関する思いがちょっと、はい。さあ、気を取り直してさつまいも畑にやってきました。今日はですね、こちらがうちの社員になるんですけれども、めちゃくちゃ楽しそうやん、はい、社員みんなでここの畑お芋掘りをする形になります。いい、手でやんのか。続々と集まってくる社員さん。マジでいいな。祭りじゃん。実は皆さん、普段は商品管理やウェブページの仕事をしている人たちなの。塩や落ち葉でな。落ち葉集めてな。頑張って芋掘りしているシーシーも頑張ってる。普段はホームページの更新作業とかをしているのよ。人手不足とかそういうこと。普段農家さんの苦労とか感じられない部分を、今日はですね、1年に一度社員も全員でお芋掘りをして、体力仕事をして、こんなにこう苦労して掘り上げていただいてる大事なお芋なんだっていうところを体験するための一日になってます。お芋のお仕事をするために畑から学ぶ、それが年に一度のイベント芋フェスなのね。お芋最高。イエーイ。お芋最高。ところで気になるんだけどさ、今日芋掘りって聞いてたけど、もう芋掘りてんのか。そうですね、これは一旦トラクターでですね、このつるがすごく長いもんですから、一旦そこを切り上げて、こう掘り上げたところを、ここからですね、今度はこのつるからこうお芋剥がしてですね、こういう風に、でここをきれいにしてあげて選別するっていうところを今社員がみんなでやっています。そう、さつまいもは本来地面深くに埋まっている上に、つるが長くて掘るのが大変なの。だからまずはトラクターで長いつるを切って、土からざっくり掘り上げちゃうの。一見するともうこれで芋掘り完了に見えちゃうけど、機械で掘りきれなかったお芋を探して掘り出したり、つるから一個ずつ切り離して大きなものと小さなものを分けたりする作業は人の手でやらなきゃいけないのよ。なんでやろね。いいけどね。あ、いいね。ちなみに小さめサイズは焼き芋に、大きいのは干し芋になるんですって。いやー、それにしてもキヤキヤでうまそうな芋だね。そうね、食べたいな。掘りたて食ってみたいな。あんまりおすすめはしないんですけど、ネビル君食べてみます。うえ、何でも掘りたてがうまいじゃない、そんなことはない。ネミちゃん、焼き芋焼けたよ。え、なんか見た方がいいとか、なんか取りたての焼きたて、うまそうにしか見えない。あ、でも美味しそうやけどな。なんかシャキシャキしてそうじゃない。ちょっと確かに硬そう。コク、あれ、なんか甘くないし、パシャパシャしてるし、ぶっちゃけ甘くないじゃん。写真で見てもそうなんですよ。さつまいもは寝かせて10日をさせてからでないと美味しい焼き芋にならないんですよ。じゃあどのくらい持ちの甘いさつまいも食えるんだよ。そうそう、リトマス12月にお越しください。結構ね、待ってねーよ。
ららららららら。え？二ヶ月ぐらい置くってこと？ってことは二ヶ月置くのね。え、今日。じゃあええええじゃあそれ何なのね、何なの今日2ヶ月前のリアクション良すぎるだろ何なんだってことはえ待ってえ何どういうことどうしたお前ら2人皆さん何どうした僕らいつもこんな感じですけど違いますかそうでしたっけびっくりしたなんかもっとなんか擦れてなかったでしたっけ2人まっすぐよなみたいな斜め45度見るみたいな感じじゃなかったですか全然シャリ構えしたよねシャリ構えしたよねあれこんなだったっけってことはみたいな初めて見たっけ水谷のビデオバイディはい、ここで補足です糖化っていうのはさつまいもに含まれるでんぷんが糖分に変わることで甘くなることで保管しておくことでこの糖化が起こる上にゆっくりと水分が抜けていくことでもっと甘く濃厚になっていくのただしさつまいもは低温に弱い作物だからお家で保管するときは10度以下の環境に置かないように注意してねダメなんねマジ？私冷蔵庫に入れてたかもしらん。ダメだ。ダメだ。皆様、さつまいもには糖化が必要だと分かったところで、うん、次の VTR 行くわよ。今日はポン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 進むね。それでは、にじばら追加調査開始。VTR スタートスタートスタート。前回までのあらすじ。おいしいさつまいもが食べたかったら12月まで待たなきゃいけないんですって。適当いいね。適当にやって飲まれてもた。ということで、はい、12月まで待ちました。はい、かわいい。また来たぞー。テミルク久しぶり。久しぶり。あの芋うまくなった。うまくなった。お芋甘くなりました。糖化が進んだので食べてみる。結構かかったね。2ヶ月ってね。ということで、またまた焼いてもらいましたそうだねー今日変化も私なんか前にやっと分かれたよ全然違うじゃん甘そうじゃあ、早速いや、ほんま違うな、うん、ちなみに、15万のドリとした食感に、ミッツみたいな甘み普通のでやるよマジで別物のうまさじゃんそうなんです。すごく糖化が進んでねっとりとしたさつまいもになってきていますのでこのさつまいもを使って干し芋を作っていますので工場に行ってみましょう。さつまいもの加工場は事務所のすぐ隣徒歩22秒よこんにちはあのお芋を加工してる関谷です。ここからはお芋のプロ関谷さんと一緒に美味しい干し芋の作り方をお勉強していきましょう。ここでお芋をまず洗います。まずは洗浄。さつまいもは水に弱い作物だから加工の直前に洗うの。芋洗い状態とはまさにこのことね。大きいのと小さいのとここで選別します。大きいの干し芋用でしたっけ。洗い終わったさつまいもを今度は大きなせいろに乗せてどんどん積み上げていくわよ。これで蒸すの？蒸しちゃうの？蒸しちゃうの？ひょっとして。デビル君今から火を入れます。あら。あらららららこの大きなボイラーから蒸気を送って蒸すこと約40分。もうね、26回前からいました。原始的な感じだけど、きれいにふかしてるのかこれ。ほんまやね。まあ原始的なんだけど、この箸で刺して、この感触で。どれぐらいの深しかっていうのを確かめます。硬すぎると中が白い状態になってなりまして、で柔らかすぎると剥くと全部 身が少なくなるので。わかるわかるわかる。身が少なくなる。そこが一番難しいところですかね。箸だけなのにそんな難しいのか。そうですね、5年ぐらいはかかると思いますけど、でもまだ極めたってことはないですね、はい、まだこれからです。向上心すごかっこいい。熱々のさつまいもが蒸し上がったら次は皮むき作業。え手作業。皮をむく際に根っことかそういうひげみたいなのも取り除いて、表面のちょっと薄皮みたいなのもきれいに取り除きます。はい、めちゃめちゃ手作業だな。粗熱を取ったら次はスライスしていく工程ね。手でいくんだ。これももちろん
柔らかい。手作業です。ピアノ線、はい、このピアノ線で色をカットします。スティック状にする場合は2回つきます。スライスしたお皿をほぐして丁寧に並べたら、次は、わかった、欲しいものや。次はいよいよ天気干しだろ。じゃあ乾燥機で乾燥させます。ほしゃねえの、ほしゃねえの、ほんと。じゃあ欲しいのじゃないじゃん。そうです。3年ぐらい前までは外で天日干しという形でやってたんですが、結構ホコリとかゴミとかが入っちゃうので、ここ最近では乾燥機のみで仕上げております。味はね、さほど比べたんですけど変わらないと思います。安全な方がいいですもんね。乾燥機で一晩しっかり乾かしたら、最後は包装作業。ね、細かいゴミや残った皮を取り除いたら、ギュギュッと真空パック。うわいいわ。あらららららら、なんか無限に食っちゃうね。これでお芋屋の欲しいもの完成です。ものすごい手間暇をかけて欲しいもは作られているのね。たくあんみたいな、炙ったりしてね。たくあんみたい、確かにたくあんみたい。炙るのか。しっとりとしてて、うまい。しっとりとしていて甘みが強く、まるでスイートポテトのような干し芋ですね。出来たて干し芋、めっちゃうまいな。実は、ショップをやっているので、この出来たての干し芋、全国に発送することができるんです。楽天市場のベスト3位を決めるスイーツ部門の賞を15年間連続受賞していまして、すごいな。干し芋がネットで人気、確かに。昔は干し芋はこうおじいちゃんとおばあちゃんの食べ物っていう印象があったんですけど、今は新しい干し芋の提案として若い人たちにも食べてもらいたいっていうところで、ぜひ一度この出来たての干し芋を若い世代にもお届けしたいなと思っています。野村姫さん、ぜひこのお芋屋の干し芋の美味しさを皆さんにアピールしてください。食レポを楽しみにしてます。はい、今の食レポ楽しみにしてますって。イムラヒム、イムラヒム、カットでよかった。笑われてるよ、笑われてるじゃん。マジ間違いだったじゃん。マジ間違いだったよ。そっか、なんかじゃあなんかいじられへんなきゃ。じゃあね、マジ間違いやったらいじられへん。多分それで検索しても出るよ、俺が。出るね。出ます。もしかして検索してみてください。もしかしてで出るか。はい、大丈夫です、渡辺さんね。はい、ってことで、お芋屋さんから VTR で作っていた干し芋をいただきました。やったー、やったー。温めて食べるのがおすすめということで食べてみましょう、ということで。炙ろうよ。はい、あら美味しそうだ。あら美味しそうだ。これ美味しそうだ。こんな綺麗なの初めて見た。あったかいよ、ね、あったけ、あったかいよ、あら黄金よ、黄金の芋よ、あったけ芋。あら美味しそうだ。あら美味しそうね。そうだわ。じゃあちょっといただこうかしら。いただこうかしらね。切れるの？切れるのだ。切れるわ。あら、フォークで切れる。あら、奥さんこれ。うん。ああ。温めるとこんな感じなんだね。ね。普通にさつまいもやな。めっちゃ笑うやん。僕が何？私そんな。ごめん。普通にやるのおかしいかい？可愛いな思ってな。おいしい。おいしい。おいしい。え、芋じゃね、これも。いや芋ではあるよ、うん、干した干させていただきました。本当ですか、こちら本当に干した、もちろんこれしっとり、うん、ねっとり、これ干し芋ほんまに普通にさつまいもも甘い、半生って書いてある、あ、ね、半生なぁ、おいしい。うまっ、うまっ、これ食物繊維もたっぷりなんじゃない。あら、お通じも良くなっちゃう。いいこと言いすぎちゃう。食物繊維は気にせんやろよ、ここで。私気にしてるもん、ファイブミニとか飲んでっから。女子か、女子やな、覚えるか。そのまま食べても美味しい干し芋なんですけれども、袋から出してラップをして電子レンジで、15万のね電子レンジ使ってみてください皆様ね。電子レンジ500ワットで30秒から1分温めるとより柔らかい食感を楽しめるとのことです、うん、ということでね、これはちょうどね、うん、500ワットのレンジで多分温めてくれてるんだと思うんですけど、美味しいな、美味しい、なんか
ずっと机の上に置いときたいわ。好きな時食いたいっていう意味ね。買ったらええ、買ったら。なるほどね、うん。さらにですね、VTR には出ていなかった商品なのですが、うん、お芋屋の椎名さんから、こちらの商品もおすすめされたので用意しました。え、どうぞということで。え、いい名前だな、椎名光って。確かに。何、めっちゃうまそう。大福だ。ふわとろポテト大福。おいしそう。え、あんの？めっちゃおいしそう。うわ、しかも味が2つ。何も言わずに開ける。紫と黄色。はい、黄色とね、こちらはですね、ふわとろポテト大福という商品で、うん、中身は黄色い紅あずまと紫芋の2種類の芋あんを使用ということで、はい、中心には生クリームが入っていて、まさにふわとろ食感とのことです。いい、じゃあシッシュ食べてみて。そう、大福、シッシュのこと言ったわけじゃないよ、この大福を食べてっていう。シッシュのことを大福を、大福かよって言った意味で大福を言ったんじゃないからね。それ言わなかったら気づいてなかったな。食べな、いただきます。はい、おいしいです。本当に、うん、本当になんで疑うの。うめえだろうよ。おいしい。いや、どうおいしいのか。生クリームがさ入ってるらしいが、ちょっとなまだたどり着いてない。たどり着いてないね。行ってみてよ。一口がちっちゃい。かわいいな、女子だ。おいしいです。おいしいです。おいしいが出た。はい、いや、おいしいらしい。じゃ食べようよ、私たちも。じゃあいただきます。いただきます。どっち食った？紫。紫、私紫ぶっ刺しちゃったな。どっちが黄色？こっちが黄色。うん、多分こっちでしょ。いただきます。大福っていいね。うん、なんか芋感強くていいね。うん、うん、あー、粉が粉が、ね、粉が、粉をこぼしました。こぼしました。うま、え、美味しいね。美味しい、美味しい。生クリームのとこたどり着きたい。生クリームいいよ、めっちゃいい。いいタイミングで来るね。あー、いいタイミングやわ。よな、ピンチの時に現れてくれる。そうそう、うわ、お前はいつも皮うまい。もちもちや。これ皮うまい。皮うまい。これ皮うまい。皮うまい。皮うまい。うまい。芋うまい。生クリーム超タイミングいい。うまい。完璧じゃん。完璧なやつだこれは。至高の食べ物じゃん。粉、粉サラサラ。買えるんすか家から。あ、買えるそうですよ。セブンで買えるんだ。今うち買っとかないとね。ね、なくなっちゃうかもしれない。なくなっちゃうよ。買っとこや。欲しいもとかこたつの上乗っけといてもね。最高じゃん。確かに。雰囲気あるし。最高。うん。水谷のビジュバイディ。やっぱ食いもん会はいいわ。と、なかなかいいわ。今日の二次三次の B 級バラエティはこれでおしまい。お勉強になりましたか？短いね。ちょうどいい尺や。まあまあ、なんかけどこんな感じだったな、1回目、2回目、3回目。確かにこんな感じだった気がするわ。だいたい毎回手応えなしに帰んねんな。そうそうそう。これでいいのって、うん、お疲れ様でした。なんか初心を思い出したわ。うん、こんなんだった。最初もう一回やんねえかって言ったもんな。うん、でも、あ、大丈夫ですみたいなね。そうや。もう一回取らんって。うん、まあ、締めということでね。いやー、なんか美味しかった。美味しかった。今日一日通して本当になんかね、芋会でしたね。ポテチから大福まで、ね、ありがとうございます。お菓子をいろいろいただきましてね。最近多かったよ。あ、本当、うん、そうよ、ケーキ食べやがって。いいな。え、マジうまかったケーキ。ちなみにいいな。伝わらんそれ、画面の向こうにはその顔。その目が 3.0 使ったら 3.0。悪っ。うわ。不機嫌じゃん。怒ってんの？怒ってる。あ、怒ってんの？怒ってんの？あ、泣いちゃう。あ、もうこれ以上ないですもん。もうこれ以上。これ以上は特にないです。特にないです。いや、ゆるいわ。まあ、これでいいかな。バイバイ。突然終わるよ。バイバイ。悪いでお前。雑やで。そう、終わり方が雑やねん毎回。私がおらんとき。あー、確かに、まあ、大体ね、それでいいんですよ。はい、バイバーイ。バイバーイ。おいしい、おいしい。